本日9月25日後半の貴志川の鮎釣りです。大物狙いで大好きな小川橋の下流にやってきました。水もちょっと減って、まあ石はそこそこ赤ついとるかな。さあどんな感じになりますでしょうか。今日は本日ただいま9時24分。彼岸花も咲いて、これがようさんが出てるやん。一応ハンドルね。とりあえずその背がだから丁寧に泳が取れたらいいけどな。昨日は知り合いの人が昼から来て型の鮎釣ってきましたな。釣ってましたな。もうガンバンついとる。よいしょ。水は100回は。メンタのおとりです。養殖産メンタ、よいしょ、メスですね。さあ、頑張ってこーい。頑張ってこーい。スタート。39分。風吹いてる。えらいもんやな。群れの鮎がキューって逃げていったやん。竿を上げたら。はあ、すぐ逃げたな。だいぶ釣れとるからな。かかり悪いかからんな。いけるな。ここ狙うかな。雲から上。そういうこと。
ないもんやな。はみやるようなのけども、鮎が全部消えた。鮎全部消えたの。すごいかな。戻ってくるから。消えたね。消えたね。さあ、イエーイ。かも目が当たるか。今次元によっしゃ。顔がこれであかんの。顔がかりであかんの。よいしょ。よっしゃ。これは出てきた。これは無理しすぎたな。無理しすぎた。いいね。無理したらあかんな。あかんな、無理したら。無理したらダメですな。下行かなあかんな。
なんでだろう。絶対行かなあかんか。よっしゃ。また顔かい。
あれよ。よし。よっしゃ。
よっしゃ。よっしゃ。はい、本日これで終了です。まあそこそこ大きいに釣れました。一生最大28ぐらいかな。はい、終了。